釣りファンの皆様、こんにちは。いつも動画をご視聴いただきましてありがとうございます。今回はですね、前回ね、さばきをね、作って、前々回かさばきを作って、前回ね、このヘビ口をね、作らさせていただいて、こちらね、乾いて完成しました。で、こちらのね、さばきの方もね、日陰干しして乾いて完成したんで、皆さんにね、あと、仕掛けのね、全体図、見ていただこうかなと思って、今動画回してるんですが、まずできたね、ヘビ口にね、さばきをつけるところからご紹介しようかなと思います。で、今これ仕掛け全部作っちゃってあるんですが、一回ばらしますね。さばきにね、水中糸が今ついてる状態で、ループトゥループでね、すべてつけます。で、これもね、ハリスもループトゥループでついてるんで、これもね、外します。このね、作り方も、皆さんにね、ちょっと共有しようかなと思ってね、やらさせていただきますね。あとはこれが。これもね、ループトゥループでね、繋がってるんで、これもね、外させていただこう。これでね、バラバラになりましたから。そしたらね、まず、ヘビ口とね、さばきの方のね、大きいループの方ですね。こちらにですね、これちょっとハリスで用意したんですが、水中糸とね、ちょっと06と、05と03なんですが、05とかね、水中糸05、まあ、06使っていただいたりね、ハリスに03ですが、今、04使っていただいたりね、これもどちらでも結構です。状況に合わせて書いてください。で、このヘビ口にね、まずこれ、つけるんですが、ヘビ口の方にさばきのね、穴にヘビ口の口を入れていただいて、で、今入れましたね。こう入ってますから。で、この先の、ね、輪っかにこのさばきの先っちょを入れます。こう入れて、で、このコブも入れます。キュッと。あとはね、ぐーっと引っ張ると、ループトゥループでつながるんですよね。このままね、ずーっと来て。で、このさばきのコブがちょっと大きいんでね、入れづらいですが、なんとか入れていただいて、で、こういう状態になってからね、ゆっくり、片側だけがね、閉まるんじゃなくて、両方がね、均等に閉まるように、ね、ギュッと締めてください。こういう形でね。これでね、ロッドとね、ラインがつながりました。さばきが。で、今度、このさばきの反対側の小さいループ。こっち側に、水中糸をつけるんですが、先ほどのね、水中糸、ちょっと06、これ05か。ちょっとね、見えないですよね、全然。見えるかな？ちょっとこれやめときましょう。見えないんでね、太いラインで作ったんですが、水中糸ね。まあ、8の字結びで作るんで、簡単です。ラインを8センチぐらいとかね、2つ折りにしていただいて、で、輪っかを作って、ぐるっと回して、8の字結びと同じです、こういうね。で、いつもと同じように、まあ、ちょっとね、さばきとつける方は、ね、ちょっと大きめの方がいいかな。で、まあ、自分の好きな輪っかの大きさにします。このね、上の輪っかに用紙とか入れて、上に持ち上げればどんどん輪っか小さくなりますから。で、このままね、ギュッと閉じて、輪っかに指を入れてギュッと締めます。
で、反対側ね。反対側もちょっとこのロッドの長さに合わせてね、皆さんが作ってくださいね。仕掛け全体でね、5、60センチ短くね、作ると扱いやすいと思います。かかった時にね、竿がしなるんで、扱いやすいと思います。まあこれも先ほどと同じね、作り方で、8の字。これはね、ハリスと今度結ばれる方です。で、ハリスと結ばれる方はね、ちょっとより小さくね、作りたいですよね。よりね、小さい輪っかで作りたいんで、より上の方にこう持ってきてやりましょう。ちょっと見づらいですが、細くてね。細いっつってもこれ、かなり太くしてね、この細さなんで、かなり太くしてるんですけど、これでも。で、カット。そして、2つの輪っかができました。で、大きい方をね、さばきの方に入れるんですが、これもね、さばきの方を先に入れてください。その方が分かりやすいです。こう入れて、で、ラインを入れてやる。こうね、さばきの方を入れて輪っかに入れて、さばきの穴に小さい先っちょの父輪を入れてやる。で、これもね、均等に締まるように、ゆっくり、ギュッと引いて。これでね、水中糸できました。で、これにね、ハリスをつけるんですが、ハリスをね、ちょっと長めに取っていただいたり、ね、してですね、目印とかにつけていただくんですが、これもね、同じやり方で、反対側はね、針つけるんで、つけてませんが、同じやり方で、メインの方を入れます。こういうふうにね、入れて、メインの方入れて、で、入れたメインの輪っかに先糸を入れて、で、ゆっくり引っ張ります。こういうふうに。そうすると、ループ2ループでね、これでハリス部分ができました。そしたら、ここにね、目印をね、つけていただきたいんですが、この目印をつけていただく。これ2つつけます、自分の場合はね。1つ。2つ。で、この目印同士のね、間は20センチぐらいね、上げとくと見やすいです。変化も取りやすいですから。ではこれでね、止めます。これ、楊枝の先っちょ。これね、楊枝なんですが、こうつけていただいて、この、楊枝の先をね、これ今もう切ってありますから、これをこう赤くね、塗って、刺してからね、バチンって切ってもよろしいと思います。このまま持っといてね、楊枝あると便利です。さっきの8の字とかね、作るときも、この溝に、ね、引っ掛けて、キューッと上にね、持ってったりできますんで、非常に便利です。で、このね、浮きの距離も、針からね、浮きの距離も、だいたい30センチからね、1メートルぐらい取っていただく。深くても1メーター50ぐらい
ですね、この仕掛けの場合は。ずっと取って、それからガン玉も、現場でね、つけてください。その流速によってね、4号を基準にして、4号が引っかかるようであれば、より軽いね、もの。それくらい、4号で引っかからない場合、もうさーってね、流れが速すぎて目で追えないぐらいになったら、重りをね、ちょっと大きくしてやるっていうね、形取ってください。根がかったら、とにかく根がかったら小さいガン玉。で、流れが速すぎたら大きいガン玉をね、つけてください。で、つける位置もね、自分の動画でね、結構詳しく、出てる動画ある。メンバーシップでね、出してる可能性もあるんで、そちらの方に加入していただければね、十分、ご理解できると思います。目印の水深とかね、位置とか、ガン玉の位置とか全部出てますから。そしたら、針をね、結んでいただいて、これもね、ご自分のやりやすい方法でね、現場でやるんだったらこういう機械持っていくとやりやすいです。この機械の説明だけしとこうかな。ご説明だけ。これをね、ガチャッと下に持ってって、針をセット。ちょっとセットね。針上向きにしてね。上向きにして、このポッチの中に叩きと言われてる平たい部分を入れて押し込みます。押し込んだら、ちょっとラインがね、見づらいですが、これでやろうかな。これちょっと太すぎて。これでもちょっと太いですね。これ普段水中室とかに、ハリシンでも使えます。通しの。押さえていただいて、溝に入れてね、ここに引っ掛けて、で、もう一回溝に入れて、これにパチンって引っ掛けます。引っ掛けたら、5センチ残しぐらいでね、ラインを切ります。ほとんど見えてませんが。そしたらね、ここ指で押さえて、スイッチを1、2、3、5、6回ね、回していただくと、こう巻きつきますから。で、ここに巻いた糸を、これをスライドさせて、上に持ってきて、反対側の糸をね、ギュッと引きます。これでもう結ばれてますから、針を外して、キュッと。で、ここで確認していただいてね、キュッキュッと引っ張って、懐側にね、ハリスが来てるのを確認していただいてから、余ったラインをカット。見えてませんが、こういう形ね。で、ここにね、ゴム付きのガン玉を最低でも7センチぐらいにしないと魚に見破られます。で、このね、距離とかも、詳しい動画も出てますので、そちら、見ていただくと非常にね、嬉しいです。そして、ここのね、先にも当然ね、先ほどのね、太いラインで説明しますが、この先に、ね、先ほどの針がついて、針とね、ガン玉はね、現場でつけた方がよろしいと思います。特にね、ガン玉。針はね、つけといても結構です。で、自分の場合はね、もう20セットぐらいはね、もう巻いてね、仕掛け巻きに巻いて、このタバコケースに入れて、防水なんで、入れて、もう持ってってます、このまま。で、あとはね、この餌箱から、
餌をね、取り出していただいて、餌箱の中にね、保冷剤とか入れとくとよろしいです。非常に。この中に平た入れたりね、して、2種類のね、カワムシ入れていただくとね、黒カワムシなんか喧嘩しますんでね、分けて入れていただいた方がよろしいと思います。噛み合ってね、弱って死んでしまいますんで。で、以上。これでね、大体、簡易的ではありますがね、渓流釣りの仕掛け、ご紹介させていただきました。それじゃあね、皆さんね、またお会いいたしましょう。さよなら。